どうも皆さん、こんにちは。ドロップハンドル、エビホン化しまして、ラピッドファイヤーですね。非常に快適な生活を送ってるわけなんですが、皆様の STI でどうなんだっていうね。あんまり見ないんですよ、YouTube で。STI でブルホン化してるって。検索しても出てこないんでね。まあね、皆さん、暇な人がね、多いみたいなんで、暇つぶし動画を今日も作っていくわけなんですが、買いましたよ、STI。前回使ってたというか、これについてた STI は、3400系の STI がついてて、ここにね、ピロってついてるタイプだったんですけど、3500の空。っていうか、今、クラリスでもこの形なんですよね。ここで変速できる、上げられるっていう。昔はここね、カチカチってやるタイプでしたけど、これにすることによって、ここでですね、ブレーキ、シフト、アップとダウンできるということになるわけなんですよ。ということで、この空のね、STI をつけていきましょう。まあ、デュアルコントロールレバーですね。黄ばんでます、ちょっと。その分安かったかな、みたいな。とにかく、わかんない。どっちでいくかわかんないですけど、とりあえず STI の使い心地はどうなんだっていうのと、あとは、これつけたときに、これもつけるとですね、まあ、後で分かっていくんですけど、引き代がないんですよ。だから、ここ、ぶつかっちゃう場合の待機法どうしようかなっていうのもやっていきます。はい、まずはワイヤー関係切ってきます。このワイヤーカッターね、便利ですよ。PWT ばっかしだね。気になる人はね、概要欄見てください。こういうね、ワイヤーは、ちゃんとしたワイヤーカッターじゃないと、切れませんから。やってみれば分かると思いますけど。パチッとね。で、こっちも。はい、ケーブルを抜いて、シフトと、ハンドル、じゃねえ、ブレーキ、抜きました。ちなみにこれ、105ですからね、105。だからまあちょっとグレードは下がることになるんですけど、こちらですね。3500の空。これを入れていくんですけど、ここにボルトがいます。見えたか。ここにボルトがあるので、これを緩めたら緩まるし、締めたら締まる。こんな感じですね。で、このシフトレバーの場合、ここからシフトレバー出てくるんですけど、ブレーキケーブルはここから出てくるんですよ。だから、これの取り回しが、もっと奥入れちゃうとね、きつくなるんですけど、どうしようかな。あ、俺あれ買ってくる。あ、こうか。これでもいいのか。なるほど。ただ、引き代の問題があって、ぶつかるんですよ。スペーサーですね。ご覧のように、このままだと、ぶつかってしまう。距離は、左手で申し訳ないんですけど、いいですね。かなり近い。握りやすい。これもっと開いた方がいいですね。どれくらい開くかと、あとは開き方なんですけど、スペーサーはね、ゴムっていうのが、まあ見るんですけど、ゴムってやっぱしこう歪むんですよ。だからブレーキフィーリングが若干柔らかくなるんですよ。楽ではあるんですけどね、加工として。ただ、ここにアルミかなんか、金属が間違いないですね。金属入れて、こうすると。いうことですね。でも結構開かないとダメだな。結局ゴムにしました。ちょうどいいね、アルミとかね、鉄なんていうのはね、ないんですよ。鉛板も考えたんですけど、やめました。ゴムでガッチリ締めればゴムだって硬くなる。こんな粘着のやつを切って2枚重ねて、ここにやってみようかなっていう感じ。これで、わかりますかね。このゴムがスペーサーで、で角度をつけて、だいぶ引き代はできましたね。で、こっからケーブルを出すと。で、今ここまで引っかかってるっていう。これでがっちりいけば、
いいんじゃないかな。もうちょっと下ろす。ケーブルレイアウトがこれシビアですね。ここで固定してもいいんですけど、これがスルッとこう抜けちゃうと怖いですよね。ちょっとこれで固定してみようかな。はい、固定してみたんですが、やっぱしゴムなんで締めたらこう縮んでいくんですよね。だから多分さっきはもうちょっと気持ちこう開いてたんですよね。締めていくと、まあ、こうなっちゃうと。引き代はねこれで十分なのか、バーテープもありますからどうなのかっていう感じですね。ちょっとケーブル取り回してみよう。はい、ご覧のようにですね、ブレーキをフロントに積みました。今ちょっとリアに繋ごうと思ったんですけど、ケーブルが届かなくて、まあいろいろ諸事情があってこうなってるんですけど、ブレは取らないとダメですね、ホイールので。こんな感じなんですけど、ちょっと、いや、引き代は当然、ここら辺から効いてくるかな。そうだね、うん、見ての通りなんですよ。ちょっとなんか握りづらい。もうちょっとこっち側にあった方がいいんだけど、まあでもドロップハンドルで下半握ったらこういうことになるんで、これでもいいのか。ちょっと気持ち悪いね。ちょっと気持ち悪い。とりあえず出かけないといけないから、これでシフトも消す、つなごう。シフトダウンは非常にいいですね。シフトアップがこう狭い、ここが。狭くてやりづらい。遠く握る？遠く握って。これはね、手が小さい人はいいかもしれない。でも見てわかるかな、こうなってますからね。レバーがこう逆ハの字になってるから、力がやっぱね加わりづらいんですよ。やっぱりかける時に平行になってないと、こう遊びがあってかける時に平行くらいになってないとダメなんだけど、かけるときにこうなってるもんだからちょっと気持ち悪いんですよ。だブレーキが良ければ効きますし、まあでもね、上ハンドルから比べたら効く、こっちの方が。ちょっとこれで乗ってきますけど、もうちょっとあれだな、締めるか。そうああなるほどね。あ、遊びをだいぶなくせばいいですね。遊びをなくせばね、あ、結構良くなる。あ、これだったらいいわ。あ、これはいいわ。ただやっぱしシフトアップがちょっときついな。あ、ブレーキに関して言うと全然これでいいですね。この3本でこうかけるって感じですね。ただやっぱしこう、そうだね。でもこれ、あ、でもこれ乗ってみたらどうかな。乗ってみないとちょっとわかんない。ちょっとこれでシフトだね。シフトケーブルつなごう。シフトワイヤーはね、簡単でしたね。見てすぐわかりました。ここを、こうね、通ってて、ここからこう通して、これで、これを通して、ラブワイヤーのこれをつけて、こうと。で、あ、反対にジャグワイヤー。皆様、決戦終わりました。シフトレバー、ブレーキケーブル。今、右前にしてます。諸事情ありました。これ、手袋してるともっとやりづらくなるんだろうなっていう感じはしますね。乗ってみないとまだちょっとわかんないですけどね。じゃあちょっと、一応、シフター、ディレイラーがどうなのかっていうのをちょっと見せましょうか。
シフトは当然問題ないですね。リアディレイラーは何もしてないんで。2段行きましょうか。うん、ちょっと体勢が悪いんで、うまくやれてないんですけど、非常にやりやすいですね。ブレーキレバーケーブルの入れ方なんですけど、入れづらいんですよ。ここが引き代が少ないんで、で一直線にさせないと。入れ方としてはこう輪っかかるじゃないですか。でこう入れていくと、上からこう刺すんで、どうしても上からこうね刺していくんで、こっち側に抜けないんですよ。こう刺すんで、でどうするかというと、指を奥まで突っ込んでこうやってあげる。そうするとケーブルの先が上を向くんで通せます。ワンポイント、あれもやっていきますか。でこれで今回はちょっと油なしでいきますけど、本当はね、取り回しがそんなに綺麗じゃない取り回しになる。要はこうくねくね曲がるんで、油を刺して、油っていうかオイルです。グリス、グリス、固めのグリス、柔らかめでもいいんですけど、を刺してあげるのがいいんですけどね。ここら辺とか。ちなみにこの曲がってるこの、なんだろう、アウター、アルミのアウターは中にね、樹脂プラスチックなってまして、よくまあ滑ります。これですね、こんなプラが入ってます。だからまあツルツルっていきますよと。でこれをどっちがどっちでもいいんだけど、210円でね、ワイズロードで買ってきました。ちなみにワイズロードでね、軽く怒られましたね。入ったところにキャノンデールがね、置いてあって、キャノンデールかっこいいなって思って、カチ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 ってやってた。まあいいや、その話は。とにかくね、怒られた。その話はまた別、いつかするかもしれない。まあいいや、で、アウター受け。ここに刺すんだ、ちはどこだ？ここだ。ここに入れるんだけどね、アウターの受けがね、どっか。この受けをつけて、これ、ね、取り回しこう回せながら、取り回しを考えないと後で引っかかっちゃうんで大事です。これですね、受けがあって、ずーずーずーずっと来て、ここにも受けがあって、繋がると。でここはですね、かなりタイトにしないといけませんね。でここは必ず緩めた状態で、で自分でこう引っ張って、キャリパーのここをですね、引っ張って縮めてる状態でここ締めていく。でこれくらい、今クリアランスがこんなもんですね。ちょっと握ってみます。握、これでも全然緩いです。ここからここで調整して引っ張ってってカチカチにします。ちょっとブレーキも取りますね。はい、さっきくらいのクリアランスでもこんな感じで、まあ普通に見えるかもしれませんけど、まだまだこれじゃ弱いですね。ちなみに左側、フロントですね。フロントはこんな感じ。なんか音がしちゃってるけど、キャリパー見えてますね。で、左前になってます。で、これがさっきの、クリアランスでこんな感じですね。右ブレーキ。普通に見えるかもしれませんけど、これじゃあまだまだ弱いですね。左前になってるんですけど、これくらいが適正ですね。もう、ピントが来てないんでちょっと分かりづらいかな。これで分かるかな？これくらい。これくらいじゃないとね、乗ってて気持ち悪いというか、効きがですね、ま、逆ハの字になってるんで、遅く遊びがあると、効きが甘くなるんですよ。多少ここカーブしてるんで、引っかかるんでね。で、外にも向いてるんで、引っかかるんですけど、早めに効かないと気持ち悪いというか、まあ、力の入りが悪いんで、まあ、とにかく、まあ、オイルは刺しますよ。後で。刺す。
シリコンスプレーがあればシリコンスプレーを。で、まあ、これくらいがいいんで、これくらいに調整していくんですけど、今、比べてみると分かると思うんですけど、こんな感じで。これだけ違うんですよ。さっき見せたアジャストボルト。フロントで言ったらここですね。このアジャストボルトを締めていく。まあ、離していくことで、締めていきます。締めていくことで、握りながらやってた方が分かりやすいですね。硬くなってきました。あ、どんどん硬くなってる。あ、すっごい硬い。あ、カチカチだよ。いいですね。もう、ガッチガチ。ガチガチですよ。フレトリはいるね。あ、フレトリはいる。はい、じゃあね、バーテープを巻いていきます。てか、この状態でもうしばらく乗ってましたね。2、3週間乗ったかな。なくてもいいんですけど、あるのとないのじゃね、ブレーキ、まあこうずれるんで、ブレーキの、パワー、その、にも影響してきますね。うん。で、激安のバーテープ買ったんですよ。これね、多分、何年前だ？もう多分、4、5年前に買ったバーテープから、両面テープが付いてないっていうね。これどうやって付けようかな。両面テープが付いてないタイプなんで、両面テープを買ってきました。ここら辺から。じゃあバーテープ巻いていくかな。どっち巻きだっけ。ちょい残しだね。ミスれない。すっかり忘れてました。あの大事なこと。こことここも、巻かねたためですね。っていうか、これさ、カモフラカラーとかだったらよかったんだけどさ、もうグレーが1個入って、もう完全にさ、牛さんモーモーカラーだよね。だっせー。まあ、車体にはさ、奇跡的にマッチしてるんだけど、完全に牛さんモーモーカラーだよね。一応バーテープ巻きました。滑る滑るわこのバーテープ。しゃあないな。